これいただきます。これ朝ごはん、これね、なんかセイジさん、セイジェットさんが好きなんだって。これこれ美味しい。 うどん?うどん作らない、こんなに作れない気がする。どうしよう、めっちゃ二日酔い。昨日はありがとうございました。4位ありがとう。うん、うわ濃厚。かのちゃん泣いてる。なんで、来年の運勢気になる。うん、美味しい。フルーツがゴロゴロ入ってる。みかん。今、ぶどう、これぶどう?ぶどうも入ってる。あと、ガスが、食べていいって言ったじゃん。ガスはもうちょっとしかないし、もう外じゃ出たくないよ、寒いから。多分ね、材料はね完璧なんだけど、煮物だけ作るか。おはよう。あ、おはよう、ありがとうございます。あ、おはようございます、ありがとうございます。嬉しいな。コロナ一回なったよ。やっちょがなんだかんだ一番大事にしてるのかのちゃんだから泣かないでしょ。ん?老人どこも、老人どもに今飯食わせ終わった。お疲れ様、おはようございます。老人どうも、言い方ね。でも優しいと思うよ、本当は。アルチュードもって言いながら私にも優しいしね。ヴィトンのマフラーに合う。髪の毛切った。嫌いっていうのはなんか豆腐ぐちゃぐちゃってしたやつ。作ったことない。ヘアカラーもしてくれた。どうしよう、火を使わずできるやつ、火を使わずできるやつってナムル。かのちゃん泣いてる。なんで当てていい、当てていい。多分かのちゃんって新やっちょ好きじゃん。で、新やっちょのとこになんか美人さんがいたんでしょ。そうそうそう、ゆいまるって人抱いたからじゃない。あ、酒焼け。かのちゃんって相当好きだから新やっちょでしょ。ほらわかるわ気持ちね。え、てか耐えられんと思う。だってちょっと似てない、うちの最近のりんちゃんのやつと。あ、怒ってんのかのちゃん、やばいね。じゃあもうかのちゃんがさ、ポルポンとかたくまくんとやればいいやね。ね、かわいそう。気持ちは超わかる。だって相当好きだから、かのちゃんね。
慕ってるの、嬉しい、かわいい。あ、そんなことする子じゃないか。そうだね、確かに、うん、そこの違いか。好きだって。おはよう。でさ、火を、あのね、ガスがもうないんですよ。なんかもう絶対切れるの、これ。多分ここら辺までしかなくて。煮物作れるかな。ガス買いに行ったがいいか、やっぱり。作ってて止まったらもう相当ショックだもんね。何の煮物？鶏もも肉とこんにゃくと大根の煮物。ねえ、煮物って煮込むっしょ。多分近くのマイバスケットに空いてたら売ってある。 IH プレートがどこにあるか分からん。めっちゃ飲む、もう二日酔いだから。いや、あのマイバスケットで何回も買ったことある。ちょっとゆっくりするね。焦らずに、お酒も飲んでないし、今焦らずにゆっくりするから。でさ、アスパラベーコン炒め、アスパラとしめじとベーコンと、あら、そうそう、アスパラ。これはもう作り方大体わかるじゃん。バターとか入れてさ、ね。バター買ったからさ、これ。もう、じゃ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 って。できる。レシピ見なくてもできる。ただ、白和え。白和えが作り方わかりません。教えていただけますか？木綿豆腐、ほうれん草、すりごま、作り方教えてくれますか、誰か。なんでニンニクを買ったんだろうね。なんで酢があるんだろうね。すり鉢ない、めんつゆ、なんでだろう。てかこれ飲んだら体に良さそうじゃない、酢って。これ今酸っぱいかな。超絶にやる気がない、超絶にやる気がない。餃子作りません。出たくないよ、寒いから。あ、ナムル。二日酔い。
飲んでないエミタル好き。ちょっと出るのはだるい。寒いから。明日作る。でもなんか作らんとかわいそうじゃない？お仕事帰ってきてさ、なんか作らなきゃ。ナムルっていうのはなんかもやしとかなんかごま油で炒めるやつ、あえるやつ、炒めるのあえる。品数大変でしょ。しかもこれプラス半熟ゆで卵も食べたいとか言うからどんだけ食べたいみたいな。7品ぐらいだよ。他にも煮物は最後うちがやったんだけど、で結局煮物メインでいいんじゃないって言ったんだけど、もう最初あれが食べたい、これナムルでしょ、白あえでしょ、アスパラ炒めでしょ、キャベツとわかめの何おひたしでしょとか、もういろいろ言うの。そんなの作ったことないし、めっちゃめんどくさいやんってってか野菜嫌いじゃないのみたいなかわいいけどね。はい、47号さよなら。そういう話題するなら今後もうあの黙ってブロックするようにしてるんで、その名前出す人あの結構、3日ぐらい前からその名前ブロックするって決めてるんですよ。名前出した人ごめんね。あの決めたんだよ自分の中で。おはよう。そう、甘えてるの、うちのルイージ甘えん坊なの。無所では洗濯工場、水上行きたかったけど洗濯に行っちゃった。水上の NG 入れてるけどブロックするようにしてる。目に入るからうちごめんね。そうそう洗濯行きます。最初ミシンにいたんだけど、2ヶ月ぐらい経って洗濯工場に転業した。めっちゃ嬉しかった。本当は水上のおかず屋さんしたかった。今日テレビね、あの見に行こうって言ってる。あとあの年末年始向けてお金昨日下ろしたから頑張って10万円ある。10万円でもこれを使いすぎないようにしなきゃいけないね。旦那の食べたいもの毎日作ってたら、そうそう毎日はきついしお金もなくなっちゃいそう。そう ATM 使えなくなるから。おはようございます。そうそう肉はさ、あの肉料理の方が簡単じゃない。これお母さんも言うんだけど、肉って炒めれればいいやん。でも野菜のさ下処理って大変じゃない。で今日のおはよう、小分けでもそれってさ違う意味変わってこない。でそのさ煮物、そうそう煮物もこれ煮物はさちゃんと失敗したくないからずっと見てたんだけど、大根をさ最初だしで何湯がくんだって。これをめんどくさくない？絶対そのうちもうそれだけでガス切れそうなんだけど。あのね親から教育
受けてるけど、なんか四季さん見て思ってたんだけど、うちのお母さん四季さんみたい。マジ怒んないの。いいよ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 、かわいいね、いいよいいよみたいな。四季さんって感じ、うちのお母さんで、うちのお母さんももうって言うと失礼かもしれんけど、結構ほらずっと水商売だから、あの、あ、怒鳴ってたの。あ、そうな、うちのお母さんは怒らない。万引きで捕まった時ビンタされたから、やっと。そうそうそう、お母さんも基本的にあの週末とか連休とか絶対知らない社長とかいたからよ、これ。いい悪いのしつけはおばあちゃんがしてた。おばあちゃんがめっちゃキレてた、いつも。あんたたち、あ、シーさんありがとうございます、サムネのヨーグルト。あ、そうなんですか、あの、セイジさんも好きなやつらしいです、ルイジさんと。違いますね、ありがとうございます。こないだ実家帰った時、エミタロちゃんに怒ってたじゃん、誰が。急がせて怒ってる。母、ママ、孫、まとめて説教。誰が誰に。てかガスを買いに行かんと始まらんな。だってルイジさんが口つけてるもん。ルイジさんがコップ入れてたらエミもコップ入れるけど、ルイジさんが口つけて飲むからエミも口つけて飲む。刑務所何年入ってたの？1年ぐらいかな。コップない、歯磨きのコップしかない。気持ち悪い。今日寝たい。もう行きません。大根は一口大に切ってラップしてるんちゅう。ああ、時短になるんですね。そしたお腹痛くなってきた、ジュース飲みすぎて。ちょっとトイレ行ってくる。やばいやばい。
レットペーパーも2つしかないから買わなきゃ。誰かりちゃんってゆっくりしてから買い物行く。もうだいぶゆっくりしてるんだけど、23今から支度して手伝いってくるので、ではでは。100万持ってないよ。50万ぐらい、この携帯に50万ぐらい。鶏大根でしょ。家賃払って、うちがテレビ買うから。二人のお金って思ってるし、全部。気持ち悪い。おはよう。テレビその部屋置いたらいいじゃん。ガスとトイレットペーパーはない。あ、テレビ壁ここにつけたい。ここ違う。あ、ズボン着替えたよ。行くか。使いようですね。よいしょ。
通りつくったとしても、私の傷を負ったその時は、僕の翼を君に開ける、そう言って僕には泣いかけた。ミドル大好きって、うちも大好きだよ、かのちゃん。かわいいやん。かわいい。最初は喧嘩から入ったけど、かのが、ね、やべずれーとか言ってたから、なんだってやめーとか言ったけど、そこから入ったから、嫌いから入ったから好きだね。かわいいし。なんか気使ってこないからかわいい。エミちゃんみたいな。めっちゃタメ口やし。そういうとこがかわいい。なんだこいつみたいな。初めの電話から入ったからね。うちもさ、もう、しかもルイジさん家にいたんだよ。ルイジさんが寝てる時に、なんなってないとか言って、開いてるこれ、開いてるわ、8時から、ちょっと待っててくれる、行ってきます。
お、来た。ただいま。トイレットペーパー、ティッシュペーパー、ジュース、ガス。重たい。いいね。アンチがおらんけん幸せ。見てるかもしれんけど幸せ。一軒家があった。退治してたのすごい。ゴキブリ殺せるのみんな。平和が一番だね。お前が荒らしてたのか。まさか。マジこのメガネいかん、安いの。マジ曇る。自分のペースで頑張らせてください。ティッシュ買っといたからね、ベンチさん。ティッシュね。とガス3つ入り。あとこれあのエミ野菜ジュースガブ飲みしちゃったからさ、カルピス買っといたから。オッケー。みんなで話してんの。うちも仲間に入れてよ。塩コショウもいるか、スパライタミン。ダダっていうのはウルトラマンのなんか敵みたいな。ダダって調べてる。ルイジさんにそっくり。ああ、何か手をつければいいんだ。
大根皮むくか、こんにゃくを洗ってくるか、熱湯で。どっちが先？こんにゃくだな。先輩の席映ってない。今日めっちゃ席してたね、先輩。めっちゃ席してたよ。あれワンチャンやばいんじゃない？誰だ、見てきた。あなた料理レパートリーありがとう。あなたありがとう。とりあえず煮物。あ、ダダにはあの写メとかずっと送ってるよ。この人と会ってくるねっていう写メと、あと昨日リアルタイムで一緒写メ撮ったのもダダには送った。豆腐水切りしてない。これも分かった。じゃあちょっと野菜を洗って煮物から野菜を洗って、これもやし洗うの。もやし、洗わないでいいか。洗わなくていい、ありがとう。ちょっと今日は教えてください、ほんとマジ。あの白あえとか作ったことないけん。で、豆腐水切りして、これちょっと洗って、アスパラも洗う。これアスパラ水切り、水切りってこれの水を切るんじゃない？全部作る。で、多分そのうちルイジさん帰ってくるから、なんで料理するときいつも俺の服なの？俺も夜勤行くときお前今出かけとったけん、ちょっとあったかいの借りたの。アスパラ洗う？ちょっと待ってよ、許して。なんて言ったっけ、これを洗う。で、こんにゃくはね、なんかあの料理家リュウジが熱湯で、あのお風呂ぐらいの温度でわーってしたらもういいんだって。あ、もつ煮込みの場合はね。プチよくない？だからあのこんにゃく洗って、豆腐の水分抜くの？どうやって？どうやって？腐ってないよ。ちょっと待ってよ。じゃあちょっと待って、豆腐は一旦置いといて、この3つやってくるから、持っていけばいいのか。キッチンペーパーない、買ってない。買おうか迷ったけど、もう持てないと思ったもん。とりあえずこれ洗うね。あの
アスパラはさ、なんかその調べた時に下茹でしなくてもここ切り落とせばいいって書いてあった。ここピーラーして切り落とせばいい、いいって書いてあった。こんにゃく臭いよね、こんにゃく。でもなんかこんにゃくで男の人って女にする人いるんでしょう。気持ちいいから。暑いし、オッケー、うん、オッケー。ちょっと待って。で、ルイジさん何を言ってるの？見て、何？腹ペコ、ちょっと待って、頑張るから。よいしょ。何作るの？あの、ここに書いてない。そしたら豆腐ね。豆腐を一旦これ水捨ててくるね。お皿に卵じゃない、豆腐を入れまして、チン。教えてくれてたじゃん、キッチンペーパーないって。もうチンでいいんじゃない。もうティッシュならある。清潔な布巾ない、そんなの。いいんじゃない、これで。あ、てか水分出てるわすでに。もうほっとけばいいんじゃない、このまま。てかタオルで巻けばいいんじゃない、タオルで。てかもうティッシュでいいや、これで。四隅にティッシュをこうして、これで一緒。ほら、ほら、これでいいんじゃない。絶対水分抜けるやん、ティッシュ。よし、これで OK。 そしたら大根を皮を剥いたりしていきます。
繊維つくの。このまましとこうぜ。本当だ、くっついた。もう。自分なりにやっていくね。よいしょ。切り物していきます。もう全部切っちゃえ。使うやつね、ベーコンとかも。頑張る。重し？フライパン乗せとけばいいんじゃない。もう皿ほらこれでしょ。いいよ、なんでも。白あえの作り方だけ教えてくださいね。どうやって作るか教えてください。こんにゃくネットかけた。あちちちって言ってたやん。ティッシュは取った。ちょっと皮むいていくね。まず木綿豆腐は厚み半分にした。冷蔵庫に入れればいいの。いや、手でちぎらない。切りたい切り方がある。なんかフルーツ食べたい。リンゴ、セブンのカット皮むきリンゴ好きなんだよね。買ってきてくれないかな、ルイジさん。あのセブンのリンゴ大好き。とりあえず皮を剥いていく。アスパラ、怖いなこれ。美味しいけど、この筋が入ってたら超嫌な気分にならない。食べた時、おばあちゃんこれ筋入っとうよ。筋やだみたいな。筋入っとったんとか言って、剥いたっちゃけどねとか言って。これでしょ。ほうれん草カットこれだね、冷凍もう冷凍だけどもうこう言ってたからふにゃふにゃなってる。おばあちゃんかわいい。うちのおばあちゃんが好きだよ、アスパラベーコン炒めが。
でよく作りなはるとやけど、大ちゃんこれ筋入っとなるよ。楽しい、これ室見さんってあれだ、アスパラベーコン美味しい。楽しいわ、なんか綺麗に皮が剥けていく、なんかイボイボがなくなっていく。こういうとこ A 型出ちゃうんだよね。しかし100均のピーラーもすごいね、綺麗に見て、ほら綺麗。とうとうふわっちり稼げなくなった。ナイス、アスパラ工場です。アスパラのことならお任せください。アスパラパラダイス、何言ってんだ。料理好きなんだよね、うち料理。なんか人のために作るのが好き。よし、オッケー。あとは皮むくのはない。セルラ。給料以下1本5円。面白い。あ、ごめんなさい。ルイジさんごめんなさい。こぼしちゃった。紫のジュース、ごめんなさい。見てないか、ごめんなさい。紐がちょっとピンクに。洗濯？洗濯？そしたらちょっと、おはよう。これは飲むのやめるわ、もうないし。で、さっき買ったこれを飲もう。あ、あ、かのちゃん、かのちゃん大丈夫？かのちゃん大丈夫？お休みってことは寝るってこと？かのちゃん大丈夫？大丈夫？それならいいけど、あのコメントしてね、なんかあの泣いたり辛い時はね、まあ怒ってるならいいけど泣かないでほしいな。そう、かのちゃんかわいそう。あの何でそうなったかは
わかるけど、まあ、元気出せ。元気出せ。カノは可愛いから。おやすみ、カノちゃん。タバコも大事だから。カノちゃん、ありがとう、コメントしてくれてね。こんな、あの治安が悪いとこに。ありがとうね。今度飲もうよ、カノちゃん。夢吉行かない？カノちゃん。元気出してね。飲む。ちょ、DM で LINE 送っとくわ、かのちゃん。うちからね、送っとくね。終わったらいろいろ。元気出せー。かのちゃんは好かれてるから。どこ行っても。よし、そしたら、皮むき終わったんで、あの切り物していくよ。切り物。ちょっとこんにゃくをこっちに移して。お、見て、こんにゃくぴったり、これ。こんにゃくケースじゃない、これ。こんにゃくケース。こんにゃくサイズ。アスパラからも切って、先っちょはもう捨てちゃう。硬いともう嫌なんでね、せっかく美味しいのに硬かったら嫌だから切って、このぐらいですか。いいんじゃない。おう、こんな感じね。で、これをここに入れちゃえ。で、ベーコン切っていく。もう全部使っちゃえ、これ結構多めだけど。あー、まっちゃんさん、ありがとうございます。おはよう、見たらおはよう、料理頑張って、ありがとうございます。あ、まっちゃんさん、ありがとうございます。いつもおはようございます。カノから来ました、いらっしゃい。よし、そしたらベーコン切っていくよ。皮むいたよ。ベーコンちょっと太めに切った方がよくない？そう思わない？太めにさ、食べ応え抜群って感じで。恥ずかしくない？嬉しいじゃん。なんで恥ずかしいの？実際頑張ってるし。もう4等分でいいや、これ。こんな感じ。オッケー、簡単ね。脂っこいのは最後にいけばいいんだね。うち頑張って、まあ、あいあいあい。最近、おい言わなくなったよね。ガラマンガ、あいあいあい。大根大根、おいおいおい。そしたら大根切っていきます。どんぐらいの幅だっけ、よく言ってる？うわー、いい煮物の
どうしよう、テザリングしないと。煮物のあれがないスクショが。どうしよう、お母さんの煮物思い出せ。三角だ、うちのお母さん三角だ。大きい三角、三角。ねえ、うちのお母さんこんなんだ。やばい、またトイレに行きたくなった。ジュースの飲みすぎで。やばい、今めっちゃ肛門に力入れてるから。肛門筋、頑張れ。今は耐えるんだ。いい感じ、いい感じ。てか大根多い気がする。ここはお尻の部分切っちゃえ。オッケー。ちょっとトイレ行ってくる。大根切った切った。こんな感じ。あとこんにゃく切ったら切り物終わり。ちょっとトイレ。コーラックはすごい。コーラックはもう滝のように出て胃をきれいにしてくれるね。もうおしっこより早い。女王みたいな。つまんなくなった。拭いたよちゃんと。手も洗ったよ今洗面所で。もう今日は忙しいから。そう、滝滝で、切りたいこんにゃくの形が三角なんですよ。三角。角に切ったけど、
これ太くない？でもこれ半分にしたら、あ、これもう一回三角にすればいいんだ。ね、でかいよね。大根よりでかい。どうしよう。ああもういいや、これで。これでいっか。三角。栄養満点だよ。こんにゃくに大根に鶏肉、アスパラ、ベーコン、きのこ、もやし、ね、あ、白あえ、豆腐、オッケー。いい感じ。切った切った。そしたらどうしよう。これわかめを、わかめをこれふやかすか。わかめ何に使うんだ。わかめって何に使うんだっけ。ナムル、わかんない。まあいいや。あ、こんにゃく白あえ入ってるとこあるの。でもなんか糸こんにゃくの方がよくない。あ、わかめいらんな。これいらんわ。ないから買ってきたんだ。わかめもうないって言ったから。ルイジさん好きなんだよこれ。ないから買ってきたんだ。あ、そうだそうだ。そしたらほうれん草もこれそのままでいいもんね。ここもそのまま作れ、使えるわこれ。もうあれだから、もう何凍ってない。洗顔したよ朝。そしたら煮物。あー、煮物のレシピがない。教えてくれませんか。それかこうしてならいいけど。ちょっと待ってね。よっしゃよっしゃ。これをこっちの携帯写真撮ればいいんだ。オッケー。大根を下茹でだ。大根下茹で。お湯沸かそう。ティファールで。ティファールでお湯を沸かしつつ、こっちで水を入れて。下茹でしていきます。電波悪い。あー、あれしたからか。こんにゃくいいよ。レンチンしたら早い。わかった。じゃあレンチンするか。うわ、
めっちゃ豆腐から水分出てるぜ。豆腐はちょっとこっちに置いて、大根を、大根めっちゃ綺麗に切れた。これに、あ、髪の毛ラップして、チン。なんか浮いてるわ。取った取った。鼻くそじゃない、なんか湯葉みたいな、なんか浮いてた湯葉。また買ってきて。エミも野菜ジュース好きだから。だしの素、だしの素ね。醤油、砂糖、みりん、酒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 。オッケー。いいんじゃない。まだ見てるわ。なんだこれ。あ、なんか、なんだこれ。大丈夫っしょ。だいぶあったかくなった。いいんじゃない。まあ美味しくなるからね。大丈夫大丈夫。白あえのスクショはある。白すりごま、すりごま、醤油、砂糖。オッケーオッケー。これ混ぜればいいんだろ。ぐちゃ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 ってね。誰も知らない作り方教えてくれる。材料のスクショだけある、うん、作り方のスクショないから。知らない。あ、エミちゃんおはよう。ありがとうございます。あ、おはようございます。嬉しいな、最近またお会いできて。あ、グツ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 。これで、だしの素を入れる。
これ下茹でしてますね、大根。鶏大根、鶏大根。だしで、なんだこれ、茹で大根。茹で大根していきます。で、どんぐらいだ、忙しい、コメント見なきゃいけない、あれしなきゃいけない、これしなきゃいけない。15分も、あ、でも10分でいいんじゃない、10分にします。 OKOK。 これで柔らかくなるという。鶏肉はね、ここにあるよ、道の駅森林鶏、ちょっと良さげな鶏もも肉で、ティファールが茹で上がりました。で、これができたらこっちに鶏肉入れて、もう煮物を作るという。いえいえ、作り方見てるから。これはヨメイビリって何？イビリって何？よいしょ。イビ、木綿豆腐キッチンペーパーって言ってない。キッチンペーパーがない。センターします。ありがとうございます。取れない取れない、さっさと10分経たなきゃ。で、この間にできることしよう。ベーコンでしょ、まとめとこ。ベーコン、アスパラベーコンエリア、白あえエリア、ナムルってこれだけ、もやしとほうれん草か。もやしだけやん。ごま油、ニンニクチューブだ。ここでニンニクチューブだ。ほうれん草入れてもいいよね。ニンニクチューブ。これもまた材料だけスクショしてるわ。茹でればいいんかな、これ。中華スープの素ある、あるある。香味サンタの、あ、中華のスペースある。鶏ガラスープの素、
これじゃダメ。これでいいんじゃない？あったと思うんだけどな。ごま油でしょ。いや、一個あるんだけど、なんか食べなさそう。なんかこれあるんだけど、あ、これでいい。OK。まだ開ける。なんか暑いよこの部屋。ちょっと待って。ああ手がの伸びればいいのに。113号さん。同じ鍋のお湯でほうれん草、ほうれん草茹でなくていい、ありがとうございます。ほうれん草はこれなんで多分そのまま使える。あ、盛り上げ猫ありがとうございます。もやし茹でる。もやし茹でる。ちょっと待ってね。もう捨てていいんだねこれ。入ってる。でさ、白和えってさ、この豆腐がさ、なんかぐちゃぐちゃにするってこと？豆腐をぐちゃぐちゃにする、ぐちゃぐちゃにして混ぜ合わせればいいってこと？それだけ教えてほしい。あ、そうです、ありがとうございます。あ、ぐちゃぐちゃ手でするってこと？箸、調味料と混ぜる。え、この豆腐は茹でなくていいの？豆腐はずっと水分取れてきてるよ。茹でない。茹でない。そうなんだ。勉強になる。ザルにあげる。ザルがないんだよね。どっか行った。料理得意とやってない。好き。料理好き。得意ではない。得意料理があるだけで得意とはやってない。得意じゃないし、どう見ても。みんなに聞いてるし。私は茹でる。ごま油、中華スープの素、醤油、いりごま、にんにくチューブ。あ、乾燥わかめここで出てくる。あ、乾燥わかめ、これナムルだ。あ、ここにも酢って書いてある。ナムルか。酢は鍋に水と酢を入れ沸騰させますって終わってるわ。スクショのエリアが火弱めて。もうガスがやばそう。どうやって作るのこれ。酢、鍋に水と酢を入れ動作しますって。そっから何すんのこれ。鍋に水と酢を入れてもやしを茹でるってこと？わかめは
とわかめは、わかめはこれ水に戻すってこと？ちょっとごめんね。なんで鍋に水と酢を入れて沸騰させて、そこから何すんだろうね、これ。誰か調べてくれませんか、この続き。ちくを、わかめともやしのナムルの続き。あ、もやしを、そしたら、これをちょっとお湯捨ててきます。